ちらはくのいち TV 海外の反応です。今回は史上最強の乗り物だです。大手自動車メーカーホンダの創業者本田宗一郎氏が開発を指揮し、およそ60年にわたって世界中で販売されているオートバイスーパーカブが2017年10月生産台数1億台を達成しました。これを記念してスーパーカブを生産している熊本県の工場で式典が行われました。昭和33年に発売されたホンダのオートバイスーパーカブは160を超える国や地域に普及し、オートバイでは初めて世界生産1億台を達成しました。これを記念して熊本県大津町にあるホンダの工場では関係者およそ1000人が出席して式典を開きました。会場では国内外に普及するスーパーカブの歴史がまず映像で紹介されました。その後ホンダ8号社長が60年近く前の商品が未だに若さを保って世界中から愛されているのは本当にすごいことです。株のように愛されるものを作れるよう志を一つにしてチャレンジしていきたいと挨拶しました。以下、海外の反応です。14、5歳の時に友達が1台持ってて森の中を一緒に乗り回してたな。この小さいバイクには楽しい思い出が詰まってるよ。ちょうど地元にあるホンダのショールームに行ってきたばかり。スーパーカブはますます人気が増してるんだよね。11歳の時の初めてのバイクがこれだったな。父が私と兄のためにオフロードバイクっぽく改造してくれたんだ。その後42年続くバイクへの情熱の始まりがそれだった。そのほとんどが今でも現役だと思う。子供の頃 C90 を持っててすごく好きだった。ホンダの魔法のような技術だね。全人類の75人に1台ということか。1億台。そりゃすごい。全車種合計しても1億台生産したことのあるバイクメーカーって存在するのかな。ましてや一つのモデルだけで達成したメーカーなんてないよね。私もそのうちの一人だ。当時は原付はほとんど2ストロークエンジンで4ストロークは珍しかった。67年から77年まで持ってたな。素晴らしい業績おめでとう、ホンダ。父が通勤で20年以上毎日乗ってたな。おそらく史上最も頑丈なバイクだと思う。オーストラリアポストでは新聞配達用にほとんど欠点がなく、とてつもなく良かった CT110 を長年使ってきたけど、NBC110 に置き換えられた。NBC110 も素晴らしいバイクではあるけど、かなり問題が起こってるようで、現在置き換えられてるところみたい。初代の特徴はちゃんと受け継いでるの？イギリスではもう売ってないのがすごく残念。アメリカではどうやって入手できるんだ？父親が80年代に青い株で通勤してたな。イングランドでの話だよ。株に勝てるものはない。我が家のはだいぶ傷んでるけど、まだまだ走る。わお、まだ作っているとは思っていなかった。いつの日か私も乗ってみたい。史上最も売れたエンジン好きの乗り物だ。私も2台持ってる。大好きだ。核戦争を生き残るもの。1、ゴキブリ。2、チャック・ノリス。3、ホンダカブ。これに対し、日本のネットユーザーの反応は？工業誌の中で並ぶものがあるとすれば T 型フォード、ワーゲンビートルだろうな。それくらいのインパクトはあったはず。
昔郵便配達してたけど、株よりメイトの方が全然良かった。現行スーパー株を偉大な先代と一緒にすんな。飛躍的なアジアの経済発展。その物流、移動の何%かは間違いなく株が支えた。アジアのモータリゼーションの講師となった車体だ。株乗ったことないんだよな。乗る機会がなくて、一度乗ってみたいと思うんだが、ガチャガチャやるシフトペダルの使い方がわからない。高校時代、蕎麦屋の出前バイトしてたから、週3で乗ってたな。クロス株も国内生産してくれ。九州の田舎町の話だが、山の向こうの僻地の子たちは、株に乗って学校の近くのお寺に来て、そこから学校に歩いて通ってた。ハンター株に乗ってるけど、110プロもちょっと惹かれる。一度乗ってみたいけど、機会がなくてな。通学で4年間乗ってたけど、シフトダウンの衝撃が慣れなかったな。あと馬力でスクーターに負けるのが、とほほな感じ。株は猛獣の子供という意味なんだってね。これほどぴったりな名前はないな。スーパー株と命名した人は天才だと思う。本田さんが名付け親なのかな。以上、くのいち TV でした。今でも現役だと思う。子供の頃 C90 を持っててすごく好きだった。ホンダの魔法のような技術だね。全人類の75人に1台ということか。1億台。そりゃすごい。全車種合計しても1億台生産したことのあるバイクメーカーって存在するのかな。ましてや一つのモデルだけで達成したメーカーなんてないよね。私もそのうちの一人だ。当時は原付はほとんど2ストロークエンジンで、4ストロークは珍しかった。67年から77年まで持ってたが、素晴らしい業績おめでとう、ホンダ。父が通勤で20年以上毎日乗ってたが、おそらく史上最も頑丈なバイクだと思う。オーストラリアポストでは新聞配達用にほとんど欠点がなく、とてつもなく良かった CT110 を長年使ってきたけど、NBC110 に置き換えられた。NBC110 も素晴らしいバイクではあるけど、かなり問題が起こってるようで、現在置き換えられてるところみたい。初代の特徴はちゃんと受け継いでるの？イギリスではもう売ってないのがすごく残念。アメリカではどうやって入手できるんだ？父親が80年代に青い株で通勤してたが、イングランドでの話だよ。株に勝てるものはない。我が家のはだいぶ傷んでるけど、まだまだ走る。わお、まだ作っているとは思っていなかった。いつの日か私も乗ってみたい。史上最も売れたエンジン好きの乗り物だ。私も2台持ってる。大好きだ。核戦争を生き残るもの。1、ゴキブリ。2、チャック・ノリス。3、ホンダ株。これに対し、日本のネットユーザーの反応は開きました。会場では国内外に普及するスーパー株の歴史がまず映像で紹介されました。その後ホンダ8号社長が60年近く前の商品が未だに若さを保って世界中から愛されているのは本当にすごいことです。株のように愛されるものを作れるよう志を一つにしてチャレンジしていきたいと挨拶しました。以下、海外の反応です。14、15歳の時に友達が1台持ってて、
森の中を一緒に乗り回してたな。この小さいバイクには楽しい思い出が詰まってるよ。ちょうど地元にあるホンダのショールームに行ってきたばかり。スーパーカブはますます人気が増してるんだよね。11歳の時の初めてのバイクがこれだったな。父が私と兄のためにオフロードバイクっぽく改造してくれたんだ。その後42年続くバイクへの情熱の始まりがそれだった。そのほとんど工業誌の中で並ぶものがあるとすれば T 型フォード、ワーゲンビートルだろうな。それくらいのインパクトはあったはず。昔郵便配達してたけど、株よりメイトの方が全然良かった。現行スーパー株を偉大な先代と一緒に進んだ。飛躍的なアジアの経済発展。その物流、移動の何%かは間違いなく株が支えた。アジアのモータリゼーションの講師となった車体だ。株乗ったことないんだよな。乗る機会がなくて一度乗ってみたいと思うんだが、ガチャガチャやるシフトペダルの使い方がわからない。高校時代、蕎麦屋の出前バイトしてたから、週3で乗ってたな。クロス株も国内生産してくれ。九州の田舎町の話だが、こちらはくのいち TV、海外の反応です。今回は、史上最強の乗り物だ。です。大手自動車メーカー、ホンダの創業者、本田宗一郎氏が開発を指揮し、およそ60年にわたって世界中で販売されているオートバイ、スーパーカブが2017年10月、生産台数1億台を達成しました。これを記念してスーパーカブを生産している熊本県の工場で式典が行われました。昭和33年に発売されたホンダのオートバイ、スーパーカブは160を超える国や地域に普及し、オートバイでは初めて世界生産1億台を達成しました。これを記念して、熊本県大津町にあるホンダの工場では、関係者およそ1000人が出席して式典